今日は広島県呉市の倉橋島にやってきたよ。って誰だお前？いつも動画出てるのにご挨拶だな。どう見てもマリサ様なんだぜ。なんで猫耳がついてるんだ。このチャンネルの動物枠は私がいるのに。むさ苦しいポチ太郎より、品があり優美な私こそペット枠にふさわしいだろ。というのは3割冗談で、今日は Twitter を相互フォローさせていただいてる妖怪の方が案内してくださるのでこの衣装になったんだぜ。まるで意味がわからんぞ。は、妖怪といえば妖怪ぼっちだろ。その看板妖怪であるジバニャン。ジバニャンをモチーフにした衣装なんだぜ。は、妖怪といえばそんなことなんでもいいから行くんだぜ。クレチン呪符が置かれて以降、瀬戸内海に浮かぶ倉橋島には海軍の施設が多数作られたにゃ。特殊潜航艇の訓練基地であった B 基地、旧基地などが挙げられるが、今回は亀が首発射場跡に行ってみるにゃ。ということで、早速出発するにゃ。くそ、取ってつけたようなにゃ悪調しやがって。さっさと来ないと置いていくにゃ。足を滑らせないように注意だにゃ。到着までにも色々あるんだにゃ。山にコンクリート、だと。ここにも。綺麗な円形だな。亀が首発射場に到着にゃ。十分疲れた。しかし海が綺麗で癒されるぞ。亀が首発射場は日本遺産に登録されているぜ。日本遺産？日本遺産は文化庁が認定するものだ。日本の歴史が成り立つ中で出来上がった文化や伝統を、有形、無形に関わらず登録しているんだ。あれ、重要指定文化財とかとは違うのか？文化遺産や重要指定文化財は、どちらかといえばなくならないように保護していくことに主眼を置いているが、日本遺産は各地に点在する関連施設をセットで認定することによって情報発信を促進して地域活性化することを目指しているんだにゃ。亀が首発射場は珍珠府、横須賀、呉、佐世保、舞鶴というテーマの中の一つとして登録されている。横須賀珍珠府、舞鶴珍珠府、呉珍珠府、佐世保珍珠府の関連施設は、このテーマ内にまとめて登録されるので、単品で情報発信していくよりも相乗効果で認知度を上げたりブランド力を向上させようとしてるんだにゃ。確かに関連施設をまとめておいてくれると調べるときは楽だし、さらに調べることにつながるのか。亀が首発射場は呉海軍工廠の施設の一つで、砲弾の貫通力、軍艦に使用する鉄板の耐弾性能、弾丸の爆発力、弾丸の破壊力などの研究や、弾丸の素材の開発が行われていたぜ。あの有名な戦艦ヤマトの46センチ四方の試射もこの地で行われたんだにゃ。ヤマトは秘密裏に建造されていたが、陸の孤島であるこの場所なら情報漏洩の心配もなさそうだもんな。慰霊碑にお祈りしてから遺構を見ていこうぜ。海に2本突き出た突堤があるんだぜ。この2本の突堤をまたぐようにガントリークレーンを設置して、試射をする場所まで大砲を運んだんだぜ。突堤に残ってる曲線の跡がクレーンのレール跡なんだな。曲線にへこんでるよ。金属が露出してるんだにゃ。この突堤の直線上に大砲の射座があったんだな。砲弾は大体愛媛県の宇和島市方面や西条市方面へ撃っていたようだぜ。射座の近くに第一標的、海上に第二標的を設置していたんだ。発射した砲弾の観測は途中の島々に観測所を設けて、そこでデータを取っていたんだにゃ。海から20、30メートルくらいの場所にあるのが放水所だぜ。放水所は食堂みたいな場所か。そう、だからかまどや手洗い場みたいな跡があるんだぜ。天井まで3メートルくらいあるから開放感すごい。結構落書きが目立つにゃ。壁一面に名前が書いてあるよ。旅の恥は書き捨て。誰がうまいことを言えと、お願いだから書き捨てないで欲しかったわ。結構崩壊しているが、ここでご飯を作っていたんだな。想像したらお腹が減ってきたんだぜ。ゆり一番近い商店でも 7km くらいあるみたいだから雑草でも食べとけ。辛辣すぎて草。この建物も現役時代は活気があったんだろうな。次はレンガ造りの建物だぜ。
1905年頃からすでにこの場所が使用されていたんだな。1905年頃って何があったっけ？その頃だと日露戦争が終わった頃だな。その頃から終戦まで少なくとも40年以上、亀が首は使用されてきたってことか。壁面の傷が多いな。連合軍が亀が首の施設跡を破壊しようとしたんだ。まあ、傷はついたけど破壊はできなかったんだな。廃墟マニアが好きそうだ。この大きさ、窓だかドアだかわからないな。レンガはイギリス積みだな。レンガの上からモルタルを塗ってるよ。モンスターに攻め込まれて廃墟になった村ってシナリオでドラクエに出てきそう。大戦末期は、右手の建物は事務所、左手は検測所として使ったにゃ。面白い防空壕だな。これは砲弾の初速を測定した場所で防空壕じゃないんだぜ。測定器を置いた台座も残っているよ。これに測定器を置いたんだな。めっちゃひび割れとるがな。爆風や地響きの影響を少なくするため、壁面が二重構造になっているよ。あ、裏側部分入れるわ。この部分に砲弾当ててたってことなのか？二重構造で、人一人が通れる隙間があるな。こっち側はひび割れていないんだな。ここには土を持って土堤が構築されていたんだ。発射の衝撃を土堤で軽減していたわけだぜ。この階段は土堤の上に登るために設置されたんだな。階段が途中で折れてるぜ。そして、有事の時は中に避難するんだな。防空壕ごとに記録室や測圧室、事務所などの役割があったみたいだぜ。埋もれすぎー。かつては高く盛られた土堤だったけど、現在は崩壊して壕に流れ込んじゃっているんだ。確かに壕内の方が床が低くなっているから流れ込んでしまうな。あ、ここは入りやすそう。レンガ作りでおしゃれな壕だ。いつも沖縄のガマに入ってるから、横穴に入りたくなってしまうぞ。嫌だわ、そんな禁断症状。石のブロックの向こうはどうなってるんだろう？ああ、完璧に土に埋もれてるわ。崩壊に加え、木の力もあって原型がないな。階段跡を見てみると、かつての土堤の高さがわかる。この壕は綺麗に残っているぜ。土堤はトンネルを通って行き来できるよ。あれ、いつものマリサ君に戻っている。え、ああ、あの姿はただのコスプレだからな。じゃあ、亀が首発射場についていように詳しかったのは、案内してもらった妖怪さんに取り付いてもらって私の代わりに喋ってもらっただけなんだぜ。妖怪ぼっちでも取り付いて戦うからな。よかった、戦績に詳しいマリサ君はいなかったんだね。戦績にも詳しく、動物キャラも被ってしまったらどちらかに消えてもらうしかないからな。そうなったら視聴者投票だな。勝者は気品があって優美なマリニャンに決まってるがにゃ。ふんだ、食い意地の張ったデブ猫に誰が投票するんだか？
おーん、よく聞こえなかったな。もう一回言ってみろや、ワンコロが。じゃあ。ご視聴ありがとうございました。このチャンネルは主に戦績動画をアップしてるんだぜ。チャンネル登録してくれたら嬉しいんだぜ。他の動画も見てね。